半分ぐらい寝てた。本当だ、遅いよ。なんだ、偉そうな。やだ。なんだ。じゃあじゃあね、じゃあ好きって言って。納得いく好きがもらえたら許しましょう。言って。もうちょっと心込めて言って。照れる。もう一回もう一回。もう一回。もう3回。めちゃくちゃ満足してるけど、許しちゃおうかな。牛したいから、いやもうなんなら牛とチューしたいから手洗い替えしてきて。お布団温めて待ってる。じゃあさ最後に好きって言っても一回。やばい、ニヤニヤしちゃう。待ってるね。早くね。5秒で戻ってきて。無理か。じゃあ1分以内で。優しい、私優しい。待ってるね。